擦れてって、ホイールとの密閉がなくなって空気が抜けてくるという可能性もある。目に見えるような隙間じゃないので、組み替えてるとね。なるほど、そうなるのか。可能性はあるんです。それ何年ぐらいになるとかって分かんないですもんね。それぞれね、タイヤによって違うから。なるほど。はい、これでタイヤをチェンジしました。